はい、こっそりおわかにゃということで追いかけ配信をしていきます。まあ本当にただの追いかけ配信こっそりなので別に何を書くとかそういうんじゃないです。ということで今回はこっそりちょっと待って、あれ告知してないのに人がいる。告知してないのに人がいる。あともうデシコさん、松坂さん、おはようございます。おはかにゃはです。おはかにゃ、寝起きで声が出ないので、本当に、こちょこちょ喋りながら、またお絵かきをしていきたいと思うでございます。はい。どうしようかな。一人目。ちょっとツイッターで探そうか。どうしよう。むいちゃん。ちょっとなんか、回線もない気のせいかな。なんか読み声が遅いんですけど。なんであれ僕とさん、おはかにゃおはよう。おはようございます。マジ回線頑張ってないこれ大丈夫？そういえば、グラブルバーサスがね、明日発売とか。そう。で、イピックスが新しく更新されたりとか。なんか、っていろいろしてるけど。まあ、とりあえずなんか、今日は追いかき日なのだ。マジで気まぐれに書いてるだけなんですいません。しかも、カニコ久々に追いかきするか。どうしよう。久々すぎて追いかき覚えてないんですけど。いや。カニコちゃんどうしたの？別にどうもしないよ。久々に追いかきをしようと思っただけです。ただ久々すぎて、あんまり追いかけさできないかもしれない。今日のカニは、マジで、配信ということを考えず、ただただ、絵を描くだけのモンスターになります。追いかけモンスターです。てんねこらこらてんねねねたとえ火の中身と発射の中、ほののののにゃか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 にゃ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 ピャーって。いやなんか今書くって言ってさ、普通に何を書く？せめてなんか
うしよう。絵を描くモンスター、そう。今日は絵を描くカニモンスターです。よいしょ。じゃあこのね、ウィーさんっていう方を描きましょう。今日は。ツイッターでこの名前でね、検索するとね、出てくると思うんですけど、まあ、いかんせんね、難しい。あ、回線がどこね。なんかね、今ね、ツイッターね、開いたわね。読み込みめっちゃ細ってなったんだよね。これ何なんだろう。これどうしよっかな。あんま意味ないかも。だけど一応、ちょっと書きます的なツイート。しよっかな。もう、10時半ってことしようか。10時半から、こっそり、お絵かき、配信、みたいな感じで。よいしょ。今日は適当でいいんです。今日は適当なんです。カニコは。そう、今日のカニコのお絵描きはね、下の方にね、そう、10時半、ツイートには10時半って言ったけどね、実はもう始まってるっていう。そう。まあまあまあ。ふぅ。今日もマジカニコ喋んないで淡々と書くよ。もうまさにね、無言プレイじゃないかってくらいね。無言プレイだよ。うん。よいしょ。そういえば最近、周りの人がね、書いているね、シャナギモチさんっていうのも書いてるみたいですね。すごいね、気になってた。どっこいしょ。どっこいしょ。どっこいしょ。普通に今配信してるでいいんじゃないですかね。まあ、思ったんですけどね。まあまあまあ。介護で人なのでね。いいんです。人ぐらいで。はもいちゃんさんどうもおはようございます。こんかにゃこんかにゃ。おはようございます。おはよう。おはよう。今日に成功でいいかな。姿勢じゃなくて、ポーズを固定したいな。ポーズは固定できないな。よいしょ。あ、しなさんおはようございます。おはようございます。今日は気まぐれ朝のお絵描きモードなんですよ。よいしょ。喉なんだ。
いかにこのね、マイクっていうかね、パソコンにつないだ時の音の調子が良くないんですよね。うん。サウンドなんとかみたいなないとダメなのかな。いや、わかんないんだよね。星を髪が割と短い。ちなみに今書いてるのは、ウイちゃんっていう方なんですけどね。じゃあ、よく聞いててお耳入ってて、VTuber みんなお耳入ってない。気のせい。気のせいかもしれない。最後ちょっとバランス取るのって不安なので。デザインは安定というね、ちょっと卑怯なっていう。これでも調整するのに結局手動なんですけど。まあまあまあ。お耳、はい。ちょっと戻しましょう。はい、ちょっとお口が違います。口みたいな栗しやがって。はい。こっちの方でいいものがついてる。ここにピンクのヘアピンを2個置いてね。こんな短くないかな。もっと長いかな。うん。あと大事ですな。あ、こゆくちゃんは赤には22時の配信だと思ってた。22時の配信？何のこと？わかんない。はいよはいよ。ミーヤちゃん、残業終わってほかに、ミーヤちゃん、お疲れ様です、お仕事。お仕事、本当にお疲れ様です。偉いぞー。でもね、あんま無理しちゃいけないのですよね。本当お疲れ様です。ね。ロマンティックイズマンの言葉。今日の配信はね、ただただ中にはね、お絵描きをする配信。女児で書いたからね、なるほどね。最後ね、割とね、ちゃんとね、24時間表記でね、書くからね。そこら辺は割とね、真面目なんですよ。いやいや。別に真面目というわけじゃないけど。よいしょ。こんな感じかな。色したはね、ジャージを塗っていって、ジャージちょっとね、濃い色。濃い色かな。よいしょ。ちょっと今日はね、本当に、ツイッターで見かけた方々をね、ただただね、適当に描いちゃおうかなという感じにね、しようかと思うんですよ。だからね、別に、グレ
エスト動画っていう配信にするようではないんですけど、もしリクエストあったらね、言っていただければ、みたいな感じではございますね。よいしょ。なんかね、お絵かきは、今これで適当にするものなのかなと。それで言って誰かに、ちょっと、喜んでもらえたら、いいのかなと。思ってる次第でございますが。いや、他には静かだよ。静かプラス清楚だからね。自分で言うのもどうなのっていう話だけど。よいしょ。よいしょ。こんなとこかな。24時間起きるの起きてないよ。今回普通に起きたら、ゲールを見るさ。今回にゃ。おはようございます。おはよう。ちょっとね、絵がちっちゃくて見づらいから、ちょっと大きさ変えようか。これくらいにする。もうちょっと大きくてもいいか。このくらいかな。このくらいでいいかもしれないね。ほいよ。カニカニ今日もかわいいね。ありがとうございます。カニはいつもかわいいから。ほいよ。まあ、それは嘘だけど。いやー、色がわかんなくなっちゃった。ちょっとね、定期的にツイッターの絵を見ないと。なるほど。水色ですから、中はピンク。中はお肌のピンクと一緒。今日も可愛いよ。ディスコさん。ありがとうございます。なんかね、可愛いって言われてもね、なんかね、カニもね、ちょっと恥ずかしいですね。やっぱちょっとね、恥ずかしい。今日はね、静かな配信です。静かに誰かを描く配信。ってことはお耳。これちょっとよっこすぎるから、後で調整しようか。みんなはお絵かきしないのかな。ちびまさおさん、おはかにおはようございます。おはようございます。ちょっと待って。姿勢が良くない。ほい。いただきます。ご飯は食べてないんだよね。だから脳みそは炊いてないのかな。なんかワンチャンそれありそうだよね。
なんかさ、朝ごはん絶対食べなきゃっていう人とさ、研究結果によると朝ごはん別に食べなくてもいいんじゃないかっていう派がいて、結局どっちなんでしょうか。カニコ、ご飯は食べたい派なんですが、今日は別に食べなくても大丈夫そうかなって思うんですよ。最悪ドロップを舐めようかと思ってます。佐久間式ドロップ。佐久間まゆ。まゆですよ。お絵かきしながら見てます。ディスコさんお絵かきすごいもんね。ね。すごいよね。めっちゃディスコさん。お絵かきいっぱいするし、素敵なのいっぱい描くし。いいですね。カニ君、この絵ばっかじゃなくて、ちゃんとした絵を描かなきゃいけないんですけどね。なかなかね、ご飯大事。ほんと？なるほど。検索重視すると、ここの紙を切ってほしいよね。よいしょ。よいしょ。これでいいや。ちょっと斜めてよね。下でちょっと調整しよう。よいしょ。はい。これでね、はい。1枚目。漢字難しくない？はい、ゆきねやちゃん。はさむやさん、おはようございます。おはようございます。はい。今朝は適当なお絵かき配信をしています。はい。特別内容はないんですけど、はい。書いてるでございます。漢字はわかんない。かにこちゃん、今日は清楚。そう、今日は清楚だよ。今日は今日はっておかしちゃう。かにこちゃんの絵可愛くて風味うまくて大好きよ。ありがとうございます。ね、そういうほどかにこはじゃないか。かにこいつも清楚でしょ。何っていうの？やだなぁ。冗談がうまいんだから。冗談がうまいんだから。はいよ。星ハムミオンさん。こんかにゃ。こんかにゃ。待ってこれさ。配信まだちょっとずれてるんですけど、これもうちょっとこっちでしょ。もうちょっとくらい。何を言ってるの？うんちが清楚なんだよ。わかってませんね。うんち自体がもはや清楚なものだという、そういうあれなんですね。姫？これ確かに気なんとかっていうはず。ひさかきうい。ひさかき。
いよ。いい。こんな感じですかね。いいよ。間違えた。いいよ。これとりあえず一人。いや、適当な絵ばっか描いてるから放置そうですけどね。これ大丈夫かな。いいですよね。20個いいや。ちょっと3人まで落書きモードって感じで。はい。次行こっか。どうしよっかな。全然真面目にかわいいかっこ気がないから。あ、もう一応さ、かわいいですわ。ありがとうございます。次ね。何よっかな。なずちゃんかどうか。なずちゃんっていうね、猫ちゃんがいるんですよ。じゃ、なずって書こうか。なず。なんかね、ロケットリグはね、やたらやるね。刀、やたらやるって言い方あれだけど。AI 解放者寒いかに、大会かこしようね。おはよう。こんにちは。いいよ。なずさん。なずさん。これかん。武田白子、違う。白子じゃなかった。武田でもなかった。違う。武神、虎。読めない。漢字が難しい。おはようございます。おいや。武神領域。秒で。全くで今なずちゃんを書くです。書くです。なずっちゃん書くです。これも猫ちゃんだ。ふむむハロー。ハロー。よいしょ。まあ。どうしよう。なんか今テンションがさ、特別上がらないからか。キャラクターに表情をつけるとかこともできないかもしれない。仕事の準備完了したです。午後からお客様のとこ行きます。そうなんですか。頑張ってくださいまし。頑張ってくださいまし。まあ。竹上琥珀。難しすぎる。難しすぎる。絶対読めない。おはようございます。琥珀さんっていうことで読みましょうか。いいよ。竹っちでもいいかもしれない。いいよ。にゃんこちゃん。にゃんこちゃん。いいよ。ね。おはようございます。いいよ。りんごママです。みんな今日も元気に挨拶したよね。
通になんかさ、できちゃう。なんかさ、古いマリオをさ、配信してみたいっていうのは。Looks cute. Good morning. Thank you. Thank you. にゃんこちゃんですよ。いや、カニコもさ、猫の VTuber だったらさ、もうちょっと人気できたのかな。カニの何がいけないんでしょうか。口調って感じ。あ、ちょまごいさん。ちょまごいさん、おはようございます。おはよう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 。Good morning, everyone. I'm Kaniko Tarawa. Nice to meet you. Hi. Welcome, welcome. Welcome to my 配信。待って、今の曲のことは忘れて。世代じゃないから忘れて。何でもないです。うい。世代なわけがない。西だよ、マジで。割とアニメ文化ってイニシの文化とかさ、普通に情報入ってくるよ。猫だったらカニだから的な方だと思うと今は確かにカニだね。そっか、そう思うといいのか。そうかもしれない。そうかもしれないね。カニが猫が教室より高そう。確かに。キツネでもさ、キツネも猫もすごいよね。カニが丸ごと入ったハンバーガーってさ、それさ、もう確かなかったんじゃなかったっけ。なんか、確かにあったよね、なんかね。ね、カニもさ、ネタのために食べたいなと思ったらさ、なんか、終わってた気がする。どこで売ってたんだっけ。忘れちゃった。なんかもう売ってないっていうこと聞いてなんか興味なくなった気がする。わぁ。ドムで売っててこなかった。ほい。すごいね。でも聞いたことないかもしれない。ちゃんと調べなかったからかな。違う。そもそもカニコ田舎だから、そんなところとても行けなかったんだ。無理なんだな。そう。田舎にそんなとこないんですよと思って。ちなみに海岸はど田舎に住んでいます。そう。友達近くで見かけないとなかなかね、ないよね。ちょっと無理がある。あさきさんおはよう。フードコートで入っていたでしょ。むりちゃんさんは都会っ子なんですかね。
おみちゃんさ、知ってるよ。カリモのこと田舎者だってバカにしてるでしょ。騒がに、マジクソと田舎野郎だぜ。クソクソって。知ってんのか。いいよ。いいもん、どうせ田舎者だもん。田舎はいいよ。静かだからね。いいよ。どうしよう、もうちゃんと隠れちゃって、下も見えない。何も意味ない。クラブ、いいぞ、I'm クラブ。クラブか。リオレイか、本当かどうかは知らないけど。そういう設定です。設定言わへんでください。カニかわいいよね。それはわかるかもしれない。でも、カニもね、やっぱ普通の哺乳類系のちっちゃい子の方が好きなんだよね。最近ね、お家に来たのがね、キングハムスターで、ね、結構なんか慣れてきてくれて、お腹をね、さすさすしたりするんですけど、キングハムスターはね、カラーリングも相まって、なかなかの可愛さ。ね、ハムスターってやっぱさ、まあ人気なのも理由があるというか、ただあんまり子供にはおすすめできるような気軽さはないけどね。そんな気がする。いや、でもどうなのかな。ハムちゃん。カニコ動物園言うほど動物園してないから、そんなにいないんだけどね。よいしょ。なんか難しい。謎って難しいね、これ。髪ってわっちゃわちゃしてね、よくわかんない。このアホリに比加えてさらにゴミだよ。要素がめっちゃくちゃある。そういえば新しいエイピックスマップってどうなってんだろうね。超気になる。はい、エイピックスプレイヤー。ゆえに気になる。よいしょ。よいしょ。今、海にも、てかなんでさ、みんな海に毛が生えてんの？ニャンコってそんなに海に毛生えてたっけっていう疑問があるんですけど、多分聞いちゃいけないんでしょうね。そこは企業秘密なんでしょうね。まあ、猫、Yes, cat. Good, thank you. ヘカトンさんにゃん。ほいや。ねえ。This is character. うん。カトゥーンキャラクター。
カートゥーキャラクターっていう表現、これ合ってんのかな。なんか違う気がする。アニメキャラではないよね。VTuber ってなんていうのわかんないよ。これでめんどくさいが、コピーでいいや。よいしょ。イエーイエーって感じ。ほい、ほい。カニコちょっとね、最近ちょっとやってみたいのがね。まあ、最近カニコの時代で恋部みるりさんっていう方がね、1周年を迎えたので、1周年じゃないよ、半年迎えたのでね、ちょっとね、こっそり3D のね、モデル作ってみたいなみたいなのがあるんだよね。よいしょ。ちょっとこれミスった。よいしょ。よいしょ。そうっていうか、デスコさんがね、デスコさんがパソコンあったらね、なんか、こっそり作ってあれ、3D をね、やってみたいんですけどね、なかなかね、パソコン自体がね、結構いいお値段だからね。パソコンってやっぱ高いよね。いいお値段すぎる。こんな感じかな。パチョコン欲しいね。まあそうだよね。パチョコの追いかけ楽しいんですよ。高い。パチョコン高いよ。ニャンパスーディア。ニャンパスーね、あれさ、アニメ次やんないの ?3 期。カニコさん、田舎アニメをさ、めっちゃ見たいのあれ。高いよね。パソコンで100万くらい使っちゃったりゃ、ねえ、ちょっとそれ聞かせて。いや、周辺企業さ、とかさ、パソコン自体のさ、まあ、ハード的な上でのアップデートってさ、やっぱいろいろお金かかるじゃん。やっぱりそこちょっとさ、難しいね。なかなかね。よいしょ。何にお金を使ったらいいのか。ね、グラフは強くしたいよね。うん。よいしょ。じゃあ、そういうのでいきましょうか。よいしょ。にゃんにゃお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 にゃんこです。そう、にゃんこですよ。はにゃん。かわいいやった。でもみんなピンクにしようか。お先に色を置いちゃう。ゆる
万の本体。デバイスってな。はあ、すごいね。それはもう100万どころじゃない。うわ、いくらになるのマジやば。すごいね。猫吸いのご主人様を思い出す。猫吸いたいよね。すっごいわかる。なんかさ、猫って吸うものだよね。てか動物って吸うものだと思う。だってさ、動物独特の匂いってさ、すごく良くない？好きなんだけど。Animals smells so good. 動物の匂いはいい。ということです。Animals smells so good. なんかもうスーって感じ。キューンってなる。いい匂いだ。猫もインコもついた。でもインコさ、なんだ粉がすごいよね。なんか、ちょっと肺に悪そう。そう、インコってね、かなりね、体からね、粉が出るんですよ。そこちょっとね、なんとかなんかないかなーなんて思ってね。そう。猫ちゃんの可愛いんだけど、犬もまあいいとして、鳥関係はね、すごいんですよね。ちょっと掃除しようと思ってね、インコちゃんのね、形状にあれするとね、粉がブワーって、すごいの。これがすごい。だからね、肺が良くない方がね、ちょっとね、鳥を飼うのはね、考えた方がいいかもしれない。場によっては喉やられそう。雨濡れた猫も好きですか？いいと思う。でもね、猫ちゃん鳴らしたくない。ちょっとかわいそうだから。シャンプーした後のさ、ちょっと生乾きのワンちゃんとか、いいよね。生乾きのワンちゃんの犬の匂いって感じ。着物シューって感じ。する。あとはどこの辺がいいのかな。ちょっと線が足りないかもしれない。なんか声がおかしくなっちゃう。これマジ。いいよ。これ可能性をちょっと薄くしようか。これでいいや。これ胸のところのさ、これ何？鍵穴ってことかな？よくわかんないね。あとみがぶきゃない。にゃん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 。はなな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 な。ドゥンドゥンドゥクドゥドゥ。
かなかやるじゃん。やるじゃんあいつ。パチパチと火花溶かしてみるかい。あいつが振り向いたとき、勝負はちょいだ。これの始まりだ。待って、ジャニーズ系でやばいのかな。やめとこうか。ちょっと怖いわ。リカちゃん、昨日、コラボ配信中に、エイペックス招待されて困惑しちゃったけど、リカちゃんじゃないでしょうか。こんばんは。こんにちは。おはよう。おはようございます。グッモーニング。かわいいね。Thank you. よいしょ。今日は猫なんすよ。お耳どうしようか。上の方黒くしようか。あ、別の人と間違えてしまった。ほい。お、いいのよ、いいのよ。気なさないで。もうちょっと出てきますね。なあちゅちゃん。はい。これお花の黒いでいらないかもしれない。ちょっと表情が強すぎる。あ、これマユリちゃんもね、この方がなんかなぞちゃんらしい。こんな感じかな。はい。夏。じゃあ夏。オッケー。猫かく。キャット。ちょっといい感じじゃないこれ。はい、かわいいって感じ。あとが聞いた。ということでした。あ、待って、落ちてちょっと。あれ、落ちての方なんだ、割と。これでいいや。はい。2020年。ジャムニーズ会よ。ほんと。よいしょ。よいしょ。でもね、下のベースカラーを塗ってないからね、サミンスカートのさ、背景の色がね、そのまま表に出ちゃうからね、うまく切り抜かないと難しいかもしれない。よいしょ。で、ペグでも保存しよう。かわいいね。ありがとうね。じゃあ、ふるっと。よいしょ。次誰でしょう。立ち絵がね、青ね。割とすぐにあればいいんだけどね。ちょっとないと難しいんだよね。次誰がよいしょ。かわいいよよ、ありがとう。ありがとう。次かこ。よいしょ。次か。
となるっちゃ、にゃんこ先生です。はい。次3人ね。まあ、まる。ちょっとここまでしよう。ちょっと今回隠そうか。いいよ。どうしようかな。ツイッター見て。あ、そういえば、この方最近立ちが新しくなったから。ちょっとこの方でもいいかもしれない。ああ。この方にしよう。ほいよ。じゃね。ツインテールとか見てみたいぽよ。長いツインテールだとね、ちょっとなかなか回復しないんだよね、VTuber さん。次はこの形と書いてみようね。ちょっと名前が長い。博士がまさかさんっていう人がいましてね。うん。あつぎさん、おはよう。おはかにゃーでーす。はるはる。ダメだ。違うね。こんな感じかな。ほんと中に音声デバイスがちょっとおかしいんだよね。ブーンって変な音入っちゃって。よいしょ。コストはあんまり良くないかな。もうちょっとこっちは大丈夫。この方は一応ツインテールだった気がする。ちょっと。あ、あれ何反応しなくなっちゃった。あれよいしょよいしょ。まあよかった。ちゃんと反応してくれた。たまに反応外れの何なんだろう。わかんないよ。よいしょ。とかのさん、おはかにゃ、おはよう。おはよう。今日は気まぐれ追いかけ配信をしています。ほんと気まぐれなんだよね、マジでね。だから誰を書くとか別に決めてないんですよ。もう、だからね、ツイッターを見ながらね、この人がこうでもだ書く感じ。いや。
うん。だよ。あとにかくない。なんややや。どうしたの？どうしたの？そのクエスチョンマークどうしたの？カイコなんかいた？あれ？気づかなかった。そのクエスチョンマーク何？カイコなんか変なこと言った？カイコ今、なんかいたっけ？全然覚えてない。カイコなんかいた？ああ、反応したくなったわね。なんだ、びっくりした。びっくりした。なんかまだなんか彼もダダ滑りしたようなこと言ったのかと思った。ああ、びっくりした。いいよ。なんか変な下ネタ言っちゃったのかと思った。まあ、清楚だから基本そういうこと言わないんですけどね。うん。いいよ。いいよ。介護のさ、基本さ、変なこと言わないよね、介護。基本なんか清楚が固まったような、清楚で成り立ってるって感じ。この映画配信もさ、すごいなんか、真面目にあるしさ。ねえ。なんで？その反応おかしくないですか？その反応おかしいよ。彼が真面目で清楚なのは間違いないと思いますけど。違うの？違うと言うんですか？冗談きちっちょで。きちっちょ。なんか、変な格好したりもしないしね。だってまず今の格好がさ、すごい肌を隠していたりさ、ちゃんとしてる格好だからさ、ハリンチなこともしないし。うん。なんかプリンコットちゃん、お墓にゃんこで、お墓にゃんこ。猫、お墓にゃんこにゃんこにゃんこ。にゃんこ。おにゃんこクラブ。うん。カニコさ。どうしよう。キョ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 モキョモ。今だ、キョンキョンを使い。You are the next ピカソ。ピカチョウ。ピカソ。わー。それ嬉しいのか。なんだろう。あんま嬉しくねえ。あんまり嬉しくねえ。Thank you. Thank you? 本当に？なかなかね、難しいんだよ。難しい子さんでしょ。まず、このさ、バランスが取れてないんだよね。バランスが取れない。難しくない？なんか、すごいなんか、独特って感じ。難しいね。一番ちっちゃい。わあ。よく丸くしちゃう。そしてなおさらこのパーツのズレが目立つ。まあいいや。カトナちゃん。ハロー。歴史に名を残せたらいいよね。
番楽なのがなんか、悪いことした方がなんか歴史名を残せそう。これ、こうなってるんだ。まさかじゃの、この髪型のやつ超難しくない？超難しい。これ後で書いた方がいいかな。闇討ちかになっちゃう。闇討ちしちゃう？でもね、VTuber はあくまで人を楽しませるものなので、悪いことはしたくないから。ああ、こんな太くないね。もっと細いね。細々でいこうか。これにしよう。めちゃくちゃ温かみでかわいい。はあ。よくわかんないけどありがとう。あんまり難しいことわからないんだ。適当に書いちゃったよか。お絵描きに詳しい人になんか、教えてほしいよ。カニコ。頼む、カニコにお絵描き教えてくれ。マジで。上手くなるためには、どうしたらいい？まずそしたらこの書き方をやめた方がいいって言われそうだと。他のみっこちゃんのソウル味噌が濁っちゃう。ソウルジェルみたいな。ジェルじゃない。ジェムだったらソウルジェルって何？どういうこと？まさかちゃん、すごいね。片方とかなんか、えらいこっちゃなって。わかんない。どうなってんの？ほらちゃん、ほらちゃんだから。ほらちゃんしょ。ほんほん。なんかついてんだよね。なんか違うんだよね。マジ全体的に右だったよね、これね。まあ、いっか。難しいな、追いかけは。どうなったの？4分のとこがあって、
っと入れる必要あるかどうかちょっと微妙だけど。で、こんな感じかな。一応飛行機飛んでんだけど、何があったの？びっくりする。こんな感じでいいや。カニコちゃんの映画は好きだ。ありがとう。よいしょ。で、とりあえず、これいいかな。目がおさましい。よいしょ。うん。あ、待って、今日、誰が書くってちゃんと書いてた。彼もしょっちゅう誰を書くっていう表示をしてなかったりするからね。よいしょ。そういえば、この間誰かがさ、未来あかりさんを書いてくださいみたいなこと言ってたんだよね。書こうか。うん。せっかくだしね。よいしょ。うん。次誰がこう。春の人はまあいずれ書くとしてね。月は誰がかな。ツイッター見て適当に決めておくかな。よいしょ。よいしょ。文字もしてる上から大福かな。そう、みんな大福になっちゃうんだよ。お前も大福にしてやろうか。って感じですね。お前も大福にしてやろう。大福にしてやろうか。ててててて。大福の館。意味がわかんない。意味がわかんない。お前も老人形にしちゃおうか。こんな感じでしょ。リコちゃん、スパチャありがとう。カニカニカニ。ありがとうございます。嬉しゅうございます。よいしょ。みょんみょんみょくみょん。はいしょ。あと、ほっぺをね、もちっとさせた。これ絶対まさかちゃん胸持ってるよ、俺。よいしょ。つるじゃん。生きたまま豆大福のごとく。あ、クラギさん、こがにゃーです。こがにゃー。琥珀3枚ありがとう。ありがてーだよ。カニコね。だいぶ下手っぴな売れだからね。ちょっとね、もっと頑張らなきゃいけないんだけど、なかなかね、難しいわ。
Green man, baby don't don't, baby don't don't, no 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 no. よいしょ。あにゃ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 。これどこなんだ。あ、紐出るよね。よいしょ。こうしとこうか。で、さくらんぼ。何におかしいな、この大きい時は。丸書いて、丸書いて。よいしょ。これでや。招き猫さん、こんかにゃ、こんかにゃ。です。こんかにゃ。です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 。今、まさかさんがね、もうちょっとで書き上がるのでね、10人誰ばあ、待って、眉毛書いてないじゃん。眉毛忘れてた。あ、この顔だとディスボイス。ディス。そういうディスなのかなわかんない。よいしょ。へへって感じ。お顔、もちもち、雪みたい服。もちもち顔でーす。よいしょ。傷を。で、あとは、これもしかして組み合わせこれ鈴じゃなかった。うわ、これ全然違うよ。でも全然違った。逆に今これ何？わかんない。まあ、それっぽいものってことでいいや。ででででーす。ででででーすってなーに？ででででーす。わかんない。ああ。よくおしっぽ見えててもいいかもしれない。しっぽじゃないけど。シンフォニア。シンフォニア。ドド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 ってやつでしょ。ドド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 。知らない。実はシンフォニアね、まともにちゃんと見たことないんですよ。一気をちょろっと見た程度です。ちょっと見るのやめちゃった。撃ったんだ。もはよ。あ、でも今回やってる時間はね、もう11時だね。11時、11時。かやき。にゃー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 。よいしょ。ああ。
に赤にしようか。しようかっていうか、元から赤ですけど。よいしょ。で、こうして、こうしてあげて。あ、かわいいこと。で、したそれを歌ったら死んじゃう？どういうこと？どういうこと？介護今、なんか歌ってたっけ？あ、さっきのシンフォギアのやつね。死んじゃうの？嘘でしょ？死ぬの？マジで怖いじゃん。死ぬ曲なんだ。よいしょ。響き、ダメー、ダメー、ダメーってやつでしょ。ダメー。だってダメなやつ。わかんない。みんなすごいよね。知識が豊富だから、介護ついていけない。うん、すごいみんな。いろいろ知ってるでございます。おいでや。よいしょ。あ、ミスっちゃった。こっちない。よし、こんなもんでいいでしょ。はい。はくちゃかまちゃかちゃちゃかちゃちゃかちゃちゃ。はい。よいしょ。あかちゃかちゃかしょ。あかちゃかちゃかちゃ。あかちゃかちゃかちゃ。あかちゃかまちゃかよ。まちかちゃん。よいしょ。もっちい、なんか、丸くなっちゃった。だいぶもっちいなっちゃった。大丈夫かな？私こんな太ってないんですけど、みたいな感じで言われてどうしよう。待って待って。違うです。いいからということで許してください。よっかな。介護女性部位と話すの無理なんですよ。怖いんですよね。女性部位怖すぎ問題。もちもちで可愛い、ほんと？ピーポンヌさんもありがとう、こんかにゃ。こんかにゃ、こんかにゃ。よいしょ。ごめん、普通にも気づいたのかな。よいしょ。ほな。2020年、今日何月何日？ 02、05。赤坂、朝く、ちゃ。ちゃかちゃかちゃかちゃ。ほい。これ今3人目だね。あ、にゃむにゃむさん。にゃむにゃむさん。にゃむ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 さん。ハロー。こんばんにゃむにゃむさん。こんばんにゃむにゃむさん。こんばんじゃなかった。あとだ。かわいい。ありがとう。今ね。ちなみになんですけど。今、出来上がってんのか。にゃむにゃむ。にゃむ。ぽん。よいしょ。今できてるのがこの3人。ああ。いいか。この3人です。まあ、そんな感じ。かわいい、かわいい。こんにちは。
くいきます。はい、カリリアさん、こんばんは。こんにちは。よいしょ。次どうしよっかなー。マジどうしよう。かわいいのジェットスリーマーダーか。ジェットスリーマーダーかけるじょ。かけるじょ。あ、最近デビューした。この方をかけましょう。徹夜明けだから、徹夜明けだったんだ。なんて言ってた。徹夜さん。そうそう、にまさん、ありがとう来てくれてね。ゆっくり休んでください。琥珀さんはね。はい。おやすみなさい。いいセンスだ。ありがとうございます。俺のお絵描きは、レボリューションだ。何もないです。すいません。おいしょでしょ。レボリューションでも何もないです。沢ガニは獲物を逃さない。まだわかるかな。わかんなかったらすぎません。普通になんか上もまたって感じよ。よいしょ。お絵描きの基本は格闘だ。じゃあ、お絵描きの基本は火力だ。ツールや特殊効果に頼ってはいけない。ちょなリルアンドゥに頼ってはいけないって言わないだけまだ優しい。使いたくなっちゃう。アンドゥリルは使わせてください。ベニッチにまず。基本で流る、そう、基本で流るのが大事やろ。我は思う。ゆえに、何しゃない。これ、現状誰がいたかわかんないよね。それ以上にはね、今4人ね。くるみ。もう一個こちゃん。もうね、リス系 VTuber。リスナーですよ。くるみとリスなんですよ。くるみとリスなんですよ。はい。ローリーや俺。くるみとリス。ね、俺。これどうなってんの頭。フリルかなわかんないや。なかなか難しい方ですね。
ちの髪型さ、これどうしようか。はい、ゆりや部長さん、こんがにゃ。こんがにゃーでーす。ハローハロー。ハローとバカ肉だよー。何すいませんでした。何でもないです。よいしょ。ハロー、ターバカ肉だよーって。最近それに動画性があんまり伸びてない気がする。なんか VTuber 配信の方がもうやっぱ強いんじゃないかっていう気がする。やっぱ視聴者さんとさ、やりとりというか、どこが VTuber さんは大事なんですかね。繋がってる感っていうかね、そういうなんだろう、リアルタイムのあれが一番強い気がする。どうなんでしょうか。ニコちゃんのイラストはいいと見ても可愛いな。ゆりやふしさん、ありがとう。ね、いいこと言ってくれよじゃないの。ありがとうだよ。ありがとうだよ。ありがとう。ありがとう。あら、どんどこよ、どでんでんでん。ドゥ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 ド
ほいよ。配信数が増えすぎて視聴者層が固定化されてきて。それは確かにあるかもしれない。そうだね。ちょっと入りづらいっていうの。そうね。完全になんかもうそこに、それだよね。確かにそれは、ちょっと難しいね。そうなると箱推しは強いわね。箱で見ようとしてもさ、なんかさ、多すぎてさ、もう無理なんだよね。人が多すぎて、わけわかんない。わけわかんない。よいしょ。これどうなんだよ。どうなんだよ。よいしょ。なんか最近食べにくしてんのみたいなのもさ、結構みんな固まって配信してるのは、なんか、ばらけてきてるというか、よくわかんないね。よいしょ。これ同時再生まるで形、固定しとこいいから。よいしょ。カニコちゃんしかカニの声知らないけど。
あんな VTuber 発行欲しい。カイコだけじゃん。ありがとうなで。ハゴ太郎、こんがにゃーです。ハローハロー。ハローハロー。これ鈴なのかくるみなのかわかんない。これなんだで、これはリボンで結ばって何？なるほど。ああ。なるほどな。これ、ふにゃんなさ、横髪みたいなのかなり苦手なんだろうね。難しくて書けない。どうなってんのって感じ。これか。よいしょ。こっちもミョーンってある。どうしよう。これ、こうしようか。難しい。これやだ。ミョインって髪型やだ。よいしょ。これや。いいや。よいしょ。で、あとは、リボン与える。ドゥドゥン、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 
スマホで見た後が今配信されますね。見えてないけど。ロクマの BGM が離れないでしょう。ロクマがね、頭の中に結構やったからね、最近。なんとか BC 嘘でしょ。いきなり X3 のご紹介をしちゃった。クイキキさん、今回にゃ、ハロー、今回にゃ、来てくれてありがとう。だよ。これ、もっこちゃんマジ髪型どうなってんの？え？これどうなってんの？髪型よくわかる。なんと、肩周りもここって感じになってるのかな。これかないよ、これ。どうなってんの？ね。
何もないです。すいません。しばらく黙ります。すいませんでした。時間6分が悪い。回が悪くない。告知をさ、ちょっと書いたよ。シュリンパーのせいで事情がな。何言ってんの？よいしょ。介護キャラクター名とかで言われても結構わかんないんだよね。よいしょ。なんか違うね。これでいいや。モコちゃんむずい。こんなにモコモコしてないよね。これどうなって後ろがいます？でもモコモコしてるよね。エビのボス。Hello again. Hello again. Thank you. Hello. はい、101ちゃん、今回はいっちゃん、ハロー、ハロー。いっちゃん。そう、いっちゃん、登録者ね、1000人超えおめでとう。ついに、念願の1000人超え、ブラボーです。おめでとうございます。やったね。これでもう条件はクリアした。あとは時間を待つのみ。そう。承認が降りれば、ついにいっちゃんも、収益化です。やったねー。よいしょ。ありがとう。よいしょ。でもさ、モデルを変えてからの伸びがさ、やばいよね。すごい、ジョボボボボって上がってた。よいしょ。ね、かわいいもんね。ネオモデルさん、超かわいい。おしっぽを映したいね。リスさんだから尻尾をね、これしっかり映したい。よいしょ。くるみ。なんでこれでくるみって読むんだろうね。漢字難しすぎない？
れ数字じゃなくてクリミナーだね。なるほど、なるほど。おいき。まず、ピョップーって、こうやってもらうこと。で、あとは普通に寝ていこう。お耳は、これぐらいかな。よいしょ。さっきのくるみがボーなんて。お耳は茶色。かな。なんかちこっと。相変わらずキャーイラストを描くんや。ありがとう。ありがとう、ほいちゃん。ありがとうだよ。ね、ちょっとこれ塗っちゃっていいかな。ちょっと軽く塗ろう。まぶた塗っちゃう。クリア。あと白の部分どこだ。クリアのとこだ。よいしょ。柔らかそうね。ちょっとね、ふわふわって感じしちゃう。あとは、髪の毛結構難しそうだね。いろんな色がある。髪具は誰よりも可愛い絵を描けるんだ。うわぁ、うわぁ。あ、嘘だす。そりゃ嘘だす。よいしょ。この色かな。僕が、ガンダムをうまくなんとか知らない。あんま知らない。ガンダムあんまり知らないんだろうね。あとは、髪の毛を、胸によーんってなってきます。で、胸によーんってなっていったら、よいしょ。いいかな。よいしょ。で、あとは、これかな。これ、胸で取っちゃって。よいしょ。シートは見てたの？ちょっとだけ。ちょこっとだけかな。あんま知らない。シートってあれじゃん、アサンとさ、キール・サイベルと、リット・ハジルが喧嘩するやつでしょ。キールってキール・サイベルなにゃにゃにゃって。声優さんが一緒だったんですね。はいよ。
彼が言うって声優さん全然わかんないから申し訳ないんですけど。カズマ何の話？テイルズ・オブ・エターニアのキャラクターアニメ、その二人が声優ちょうど一緒だったんですよ。キラとアスラン。そう。これが一緒なんですね。はい。ほーんって感じだけど。声ブツブツするのこれ嫌なんだけど、なんでなの？おかしくない？うん。いやいや、これいいのじゃ。これいいや。そういえば、テイルズ V だ。テイルズシリーズをさ、配信してる人っていないよね。いるのかな？調べてないだろうな。それともやっぱ判権的な問題であれなのかな？わかんないけど。まあ、オープニング聞きたいけど、オープニング飛ばさなきゃいけないしね。ちょっと悲しいよね。いいよ。いいよ。スクライド？何の話？スクライドの話してるのか。確かにテイズ見たことない。ね。私は思うここちゃんリスナーです。リスっ子なんだよ。いや。うゆゆ。チューチュー。チューチュー。はい、もこちゃん難しくないこれ。パーツの色が結構多くてさ。パーツだけは結構複雑で難しい。いいよ。うん。いや、お洋服はこのようだな。もこちゃんバッチバチのまな板ですね。まな板。まな板もちょ。これはカリコの方がありますね。パツモリモリ。パツもそう、いっぱいパツある。カニコちゃんが言うっていいどういうこと？ただ、カニコの方がどう見ても合うでしょ。どう見てもカニコの方がありますもんね。なに、言ってんのちゃんちゃらおかしいんですけど。ちんちゃらおかしいんですけど。カニコの方が絶対鬼目あるんですけど。肩紐って感じ。ランチの時間だ。ほんとだ、12時ランチだ。ご飯の時間ないね。むいちゃんさんありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。背伸びした。腹筋。てか、大にするかと思った。もう超びっくりした。
あう。ハニストの人って何？ハニストわかんない。おう。見ろ。これでいいのかな？あ、ちょっと違う気がする。これ違うね。デザイン。こうだ。こうなんて。ハニー&ストリートとかそういう感じ？名前知らない。ちょ、今適当なこと言っちゃった。よいしょ。あ、もうちょっとで完成だね。あとも意味の。ハニーストラップアニマーレのなんかの人。はい。姉妹ユニット弊社ンガだ。VTuber多すぎやろ。っていう素直な感想を言います。アニマーレさん。あんまり、よくわかってない。わかってない。カリコね、双子、いや、双子っちゃ姉妹の頭でもね、おみしさんしか、まともに知らないかもしれない。おみしはいいぞ。カリコおみし推しなので。推しっていうかね、面白くてね、普通に見ていてね、面白い。ね、おみしさん、めっちゃ見てる。昨日もなんかね、寝るとき見てた。これは下白だね。そう、界隈が広すぎてね、ほどね。あと、そう言われてもよくわからない。ねえ。だってさ、マクロンちゃんをしていてさ、トバでマリちゃんを知らないっていう人もいたからさ、へーってなったもん。こないだ。マジマグロナちゃんと、トマリマリちゃんは、セットみたいなような感じだから。割とみんな知ってるのかなと思った。それもなかった。よくわかんないね、この世界は。この世界は難しい。まあ。おいよ。おみさいいぞ。そういうこと。ということ。もうちょちょって。もうちょちょって。はい。いいよ。あ、間違えた。おみすのボードゲーム紹介こにゃーって。やけんですね。楽しいですね。ボドゲはよくわかんないけど。もうここって、もうここじゃん。できました。こんな感じかしらね。よいしょ。ほい。いいぞ。かわいい頭ポポイちゃくな。ほんとよかった。ね、かわいく描けるな。よかった。よいしょ。じゃあ一旦保存します。2020-02くるみもここちゃん。オッケー。はい。ちゃんと映ってよ。
映ってなかった。こんな感じでーす。はい。お耳にハートがね、個数入ってるの。秋下奈々さん。こんばんは。こんばんは。こんばんは。彼も ASMR やりたいけど、無理。設定よくわかんないし、キザが高すぎる。はい、ちゃんかわいい。ありがとう。ありがとう。こんばんは。カニコの配信いつもこんばんはですよ。もうね、カニコの配信ではね、すべてが闇になる。私の周りではすべてが夜なのよ。あらやだ。また夜になっちゃった。はい。いつもやってほしい。やりたいだけど、なかなかね、なかなか機材がね、太陽返して。太陽は死んだわ。ここにいるのは闇だけ。どうも。カニコです。寝るまでよ。そうそうそう。もうね、夜なんです。というかあるもんは夜。あ、この子かこう。青に青に。バフバフって。こんにちはバフバフって。ディバフコちゃんっていう。あのね、バフコちゃん。なんかいるんだよね。これちゃうんだね。これ、ちょっとまああれなんだけど。まあいいや。いいよ。特に、どこだっけ。So cute! Thank you! チョコミントさん、こんばんは。なんか重いと思ったら、エイペックスの更新どこっていうのがかかってんだ。めんどくさいね。もここちゃんが見えたかわいそう。ちょっと見ようもここちゃん。はい。かわいかろう。死のうんぬんかんの言うのかと思ったら、おうちまであやだうまいんだったわ。カニも昼ごはんね、美味しいもの食べて優勝したいですわね。もう、ビールは飲まないけど。ね、ありがとう。次はね、ディバフコちゃん、これはね、バフコっていう、VTuber がね、まあ、バフコちゃんっていう人がいるんですけど、そうあれなんかね、清楚になった、まあ、一応別にということで。うん。まあ、カニクの方が清楚ですけど。カニクの方が清楚ですけど。カニクはまあ、清楚だけでできてるようなもんですが。どうも、清楚代表片幅カニクです。お昼休みはおきゆきカニカニャ。コーラさん、ハロー。ラーメン食べたいいね。ラーメン食べたい。そういうこと言わないでカニコ食べたくなくなっちゃった。ラーメン食べたい。カロリーモンスター。ラーメン。ドゥルドゥルドゥ。How do you do it? ごきげんに。なんだ知らないよ。カニコ、いいとこ、全然知らないんだ。カニクリームコロッケ食べたのずるいじゃん。ずるっていうかもちろん犯罪だ。よくもカニコやりやがったな。カラカラ食べますね。もういいや。むしゃー。カニコラーメンむしゃー。カラカラ辛いな。
またうわーって言いながら食べることなのが嫌だ。あ、リコちゃん、カニがうんち食べてる。あ、違う、うんちって言わないで。カレーのことうんちって言うのやめてください。何言ってんの？よいしょ。あら、かわいい。あら、ありがとう。カニコちゃんの家のお耳好き？ありがとう。嬉しいござるよ。カニコちゃん。カニコちゃん嬉しいよ。みんなが褒めてくれる。と思ったけど、これちょっと違うわね。どっちかというと、こっちは。ね、ご飯はおかずっていうさ、曲あったよね。ご飯はおかずなんだかなんだかなかなかってやつ。知らないけど。いいよ、この口パチが開かないと。いいよ。カレーはそう、黄色のやつ。じゃあさ、カレーオンチっていう曲あっても、あ、いや、ごめん、ごめん。ごめん、今だし、やめる、いやいや、聞かなかったことしてください。すいません。なんでもないです。ご飯はカレーの、違う。ご飯をおかずのノリで言うようなネタじゃなかった。ドゥルルルルルル。基本で、はい。はって言わないで。聞かなかったことにしてください。カニもカレー好きだから。あ、そっか、カレー好きだからカニもオンジスなのかも。え？もうカニも黙ろう。なんか余計なことを言っちゃいそう。あ、ごめんなさい。マイク触っちゃった。マイクに注意しちゃった。いいよ。キューしたくなっちゃったってやつ。ですが、ですが、でーす。カニコでーす。定食うるせえバカ野郎。へい。へい。カニコでーす。本日でーす。嘘。今なし。じゃあ、ちょっと可愛い子のかけてよかしら。よいしょ。きよきよはち。カニ混合型。清楚ないなんて言ったら嘘だ。カニコは清楚だよ。どうもいつも清楚かまた。清楚かまたり。どうも清楚のかまたり、タバカニコです。よろしくお願いします。無料清楚しかないですね。清楚しかない。リバーコちゃんちょっと髪むずない？よいしょ。なるほど。エイペックスムズムズになってきた。エイペックスムズムズになってきた。高いもん。エイペックスしたくなくてしかない。エイペックスムズムズになっちゃった。ご飯食べたらさ、エイペックスやっていいかな。ダメだ。エイペックスムズムズ。ピピピピピ。
ちゃん今日お休みなの？やろう？リコちゃんお休み？あ、お休みなら一緒にやろう。一緒にやろう。これ落ちることだったらファッてなるけど。中毒ちゃうわ。あんな、すぐやめられるし。はあ、エーペックスなんですぐやめられるけど。でもダメだ。やりたい。ちょっとだけよ。ちょっとだけな。大丈夫だから。すぐやめられる。でも、欲しい。でも、すぐやめられるし。中毒患者シーズン4。違う。バカバフ難しいんだけど。ちょっと、この三つ編みに、メッシュ編み込んで三つ編み、難しいんだよ。手がドゥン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 。手なんだ。よいしょ。間違えた。はあ。もうちょい。こっちにしようか。ガイゴちゃんのエビ配信は6時間がデフォだけど中毒じゃないよね。そうだよ。中毒じゃない。6時間で中毒とか。ねえ、何言ってるって感じだよね。ほんとそう思う。オールさんごまがにゃ。カニコちゃん欲望の解放の仕方が。カニコちゃん欲望の解放の仕方が減った。やるときにはパーッとしないと。そう。ダメなんです。でもそれ本当のおバカさだから。影に班長にバカにされちゃう。やるな、今日から。そう。ダメだ。そうしないものに未来はないんだよ。難しいもんじゃねえと。クリア。よくなかった。デバーコちゃん、なんか、一個一個は難しい気がする。ハスナちゃん、今、思いっこい踊らなかった気がする。はじめさん、こんばんは。清楚で可愛いカニコでございます。こんかにゃ。かかにゃ。はい、ターバカニコのモノマネをする、あんまり似ない人たちのモノマネをします。では、カニコです。かにゃ。バカにそうか、この野郎。
じ似てないんですよ。違うんですよ。はーって感じ。今は絶対光。いや、でも割とみんなこんな感じでモノマネするんだよ。ちょっと違う。あとね、必要以上に汚い声を出そうとする人。お前バカにしたのかって。すごい声出た。わあ。もう、ターバはカニゴモノマネ選手権したいけど、カニゴマイナーキャラだからね。そんなことしても多分人来ないんでしょうけど。ちょっとやってみたいよね。ターバカニゴモノマネ選手権わーい。バカにしてるのか好き。いや。まあ実際カニゴバカだからね。それしょうがないかもしれない。カニゴバカだ。いや。ちょっと物がね、足りないんですよね。うん。学力はそもそも足りないし。だって、中学校途中でカニが今放棄したというか、行ってないよ。もう1年中学校行ってない。YouTube さん。YouTuber さん分かってますよね。そういう、あれですからね。本気にしてこいつ何中学生 YouTuber やってんのみたいな風に思わないでください。違いますからね。バンしないでください。違うんですからね。龍が如く風ですかわかんない。龍が如く風で逆にどうかって。バカにしてんのかって。全然違う気がする。学も胸もない。はぁおかみじゅき、言ってはぎらほど言ってしまったが、お前は、タブーに触れたな。タブーに触れてしまった。カニコの父もない、父もないと言ってしまったな。踊りゃ、踊りゃ、踊りゃ。分けてあげる。いや、リコちゃんの分けられたらなんかとんでもなくなっちゃうぞ。キャラクターが壊れちゃう。リコちゃんの大きすぎる。やばい。だって多分ね、やばいやばいよ。とんでもないことになってほしい。嘘でしょ。本当にすごいことになっちゃう。リコちゃんネガチッチだから。持ってもいいやで。ダメ。キャラ崩壊になっちゃう、それ。非入過激派がいるんですよ、カニゴ。カニ友の、そう、カニゴファンのことをね、皆さん、カニ友って言います。カニゴをちょっとカニ友のみんなで、ちょっとこれちょっと、もうちょっと使っとこう。じゃないとさ、浸透しないんだよ。カニゴはそもそも忘れちゃってるからどうでもいいんだけど。火力と等価交換だから、嘘でしょ。だってシグニャモンさんでかいのにさ、シグニャモンさんいろいろでかいのに、それおかしいじゃん。そういうのに火力あるじゃん。するじゃん。まあ確かにバッコちゃんはない。やめとこう。怒られる。胸が大きくなったら偽物扱いされる。絶対されると思う。そう、非乳好きは過激派がね、多いんですよ。サリアゴ全部いただこうとしてるの、こういうことが好き。違うの。全部いただかなくてもね、リコちゃんやばいの。でかすぎてやばい。ほんの一部でもね、やばいよ。あれはやばい。でかすぎる。
みんなリコちゃんのさ、こと調べてさ、父の手がさ、見て。おかしいから。カニことはねえよ。天と地。は誰が地だかバカだれよ。天と地ふざけよ。誰が言ったやつ今。出てこい。お前じゃい。お前じゃいね。ツッコミ。基礎だけど。よいしょ。こんな感じかな。ほい。よいしょ。こんな感じかな。こんな感じかな。よいしょ。オッケー。うん。こんな感じにやっていきましょう。うん。それは普通にあれだよね。ここまで残しよう。よいしょ。血を這うかに。どういうこと？リコちゃんの安心待機画面すごいもんね。もうね、押し出してるよね。うん。あれナナちゃんのコメント画面。血は何なんとかなんとか源。はい。母なる大地と言いますし。確かにか。まず、貧乳って表現が良くないね。あ、確かに。そうだよ。貧しくないし。美しいんです。貧乳は。誰が貧乳じゃん。いいよ。ダメだ。一人突っ込みしてしまう。いいよ。一人で乗り突っ込みしちゃうよ。どうしよう。そこら辺が直さないとダメなのかな。下のライン、これはしたよね。なんか合ってないんだよね。よいしょ。よいしょ。クリア。ちょっとずいぶん下に重できちゃった。一人じゃないと思えたらで、みこじょだなって。あ、やばい、ジャニーズ系やばいなと。過激派が多いからね。やめた。よいしょ。んはい。貧しいは差別用語だから、不自由な父と言うべき。ひどすぎる。そっちの方がひどくない？差別用語っていうさ、表現がよくわかんないよね。なかなか難しいよね。謎が多いよね。もういいや難しい言葉が多すぎる。何日か7個かな。ほっぺもう一度あげよう。
しようか。はい。パフパフ。パフパフって感じ。で、よいしょ。こうして、囲ったら、よいしょ。ほい。あとはね、適当に塗っていきましょう。まずメッシュ。メッシュ。ダララダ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 ラスプラッシュ。今飛びちゃう。ブシャー。よいしょ。クリア。はい。あ、しまった。あれ書いてない。こっちの紙。クリア。こうしよう。楽しそう。楽しい。あ、朝クラクラウロがファミマやだ。会話しなかった。なんで買って食べる前なの。おいしいよ。本当に美味しいから。まあ、カニも責任取りませんけど。美味しいよ。食べてみてね、カラカラを。キャラキャラを。ベリーハートでクレイジーな。あいつをみんなで食べようぜ。あれ美味しかったよ。どっちくそ辛いけど美味しかった。よいしょ。もうね、熱を感じる。あのラーメンは熱さがやばい。食の拷問はいい。あ、じゃあ、拷問じゃない。そうじゃあ、This first story は、そう、平和だね。平和だ。平和ってさ、今日も平和だわーっていう表現さ、暇だなーっていう表現だよね。正直。うん。なんかわかる。あれこれ間違えたかな。こっち赤の方がよかった。よいしょ。こっちにしよう。こっちを赤に塗っちゃおうか。で、これいいよね。ホギー。よいしょ。あ、スマホどっか行った。よいしょ。ちょっと待って、布の途中、なんかブツブツになってる。これどうやるの。ほい。あ、なんか入ってた。よいしょ。こっちあるの。どこ塗るのか次。グレーでさ、ちょっとスタンプっていうか、これを塗りましょう。よいしょ。はい、色が
のレイヤー間違えたかもしれない、これ。よいしょ。もうちょっと濃くしましょう。で、待って、今、どのレイヤーだっけ？こっちだった、こっちだった。やっぱレイヤー間違えてた。で、あとは、髪のね、髪留めを。で、次に、リボン塗っちゃう。クリア。オッケー。で、赤のとこ塗ったから、あとは普通に、グリーンのとこを塗っていきましょう。こんな感じかな。なんかマイクの調子ほんと、おかしい。なんかブツブツってある。あ、ちょっと待って、コメント全然見なかった。おちが火が出ちゃう。出ちゃって出ないね。あそこまではね、多分、辛くはないと思う。なんだろうね、やっぱ、ここいつの方が辛い気がする。うん。はあ、これ下か。下のレイヤーで塗るんだった。はゆみそろさん。こんにちは。こんにちは。はいよ。この前のカニコちゃん見たから、には食べられないね。あ、こないだなんか悶絶しながら食べてたあれだね。ちょっとね、正直、まあ、初めてだからね。まあ、結構辛く感じたかもしれないけど、2杯目、いや2杯目は辛かった。むしろ2杯目の方がなんかね、胃にダメージきた。ちょっと胃が弱ってたのかな、食事で。なんかさ、あれ食べ続けてたらなんか胃がになりそう。絶対胃に悪そうだよね。いいよ。いいよ。で、あとは、他のところって、よいしょ。ほいほい。で、塗っていったら、マジの形 OK かな。服か、ちょっとカラー。これベースのカラー一緒なのかな。このイラストの子、見たことある？ほんと？いや、でもこういう人って割と言うか、どうかな。なんか赤ミッシュってなんかついついキルラキューをね、思い出しちゃうんだけど。この子はね、バッコちゃんっていう人もとね、なんか、お知り合いらしいんですけど。うん。文字気なの。デバッコちゃんで、ツイッターで検索するとワンチャン引っかかるかもしれない。バッコちゃんの方で探した方がありだと思う。早いかもしれない。
これから。ちょっとカラーリングが違うかも。クリア。で、ピンクさん。これからピンク。で、これで、ちょっと変えて。ハッピーやらないの？ハッピーは、とりあえずいいかな。まあ、後でやりたいんだけど。とりあえず今追いかけ配信かな。よいしょ。よいしょ。ちょっと濃いめにして。これいいかな。いや、なんか塗り方ちょっと違うんだろうね。ちょっとカッチカチにいっちゃうとそう違うんですよ。よいしょ。あんまり光入れないから違うな。よいしょ。適当に光が当たる部分を描いちゃって。よいしょ。で、これいいから。影もちょっとつけた方がいいよね。始まった。こっちに投げる。よいしょ。こんな感じかな。やばっ。手に、手、手。よいしょ。これどうしようかな。よいしょ。なんだか難しいね。はい、よいしょ。まあいいや、よくわかんないや。はい。
ハルト様さん、ゴンガニャ、あやたかキャットさん、ゴンガニャ。その髪留め口パッティですかって聞いてみたことある。カニゴもある。あるんです。違う、カニが別の配信で、別の、ファートを書いてる方に、なんで頭に口パッチつけてんのって聞いたんだと。これ口パッチちゃうでって言われたけど。はったりーさん、こんにちは。そう、髪留めかわいいよね、口パッチの。口パッチじゃないけど。シャーロック・ホームズさん、こんにちは。こんにちは。失礼でございます。だよね。やっべっつって。いや、でも最初口パチって思うよ、マジで。でもね、初見ってね、まず聞いちゃうことで失礼なのに結構ね、やっぱしょうがないことあると思うんですよね。ねえ。純粋に疑問に思う人は、いると思う。肌を飲んでいきましょう。もにゃもにゃもって。ちょっと、こんな感じかしら。これいいよね。で、上の方か。よいしょ。これいいのかなで、ちょっとね、して、これちょっときついね。結構色きついね。これや、こんぐらいでいいでしょ。はい。で、最後にお目目を、こんぐらいの色かな。濃い青で水色っぽい青。このくらいかな。よいしょ。で、ちょっと塗っていきましょう。よいしょ。はい。これ耳どうなったんだわかんない。ちょっと、元の絵を見ていきます。ダメだ。ちゃんとでかいサイズがない。わかんない。もうちょっと大きいしよう。OK。で、最後に上の方に、これかな。いやでもこれだとカニはあんまり、カニは絵っぽくないんだよね。まあ、いっか。まあ、よかろう。よかろう。もうちょっと水色よりにして、これもうちょっと、これが違うな。違う。これはもうちょっと、こうだ。だいぶ色くらい。難しい。いいやん、これで。多分これでいいでしょ。わからん。よし、オッケー。で、これは、ちょこっと寄せて。
そういや。オッケー。このようにしよう。多分。はい。ということで。待って待って、白の部分塗りたい。これちょっと足んないよね。クリア。よいしょ。オッケー。僕は部分とはちょっと足んない。ねえ、ちょっと、ペン先、これさ、削れるのめっちゃ早いんですけど。多分ね、シート貼るとね、書き心地はめちゃくちゃ良くなるんですけど。ペン先のね、削りはね、数倍に跳ね上がる。数十倍めっちゃね、削れるようになっちゃう。はい。よし。こんな感じにしようか。うんうん。よいしょ。とりあえずこんな感じにします。オッケー。はいや。はい、ということでありがとうございました。リバーフォーチュンでした。よいしょ。うん、オッケーです。はい。ありがとうございました。はぁ。ということで、あれ今日のやつは、今日あんまり書いてないけどね。とりあえずこれだけ書けばってことで。かわいい、ありがとうございます。ありがとうございます。よいしょ。これ。二人。でかい。三人。よいしょ。四人。5人。この5人でした。そう、もここちゃん結構力を使った。よいしょ。はい、ということで、今日はここまでかわいいありがとうございました。そうね、お昼を食べようか。はい。ということで以上、カリンコのお絵かき配信、気まぐれ絵かき配信でした。はい。皆様どうもありがとうございました。お疲れでした。ありがとうございます。ぜひまたお絵かきするとき、まあ、よろしければ、どうぞということで。はい。で、もしよろしかったらね、タバコにごチャンネル登録、高評価、お願いします。もしよろしかったらでいいのね。もしよろしかったらいいのね。チャンネル登録、高評価を、ポチッとお願いします。お願いします。じゃあね、バイバーイ。はい、ということで、お絵かき配信。体が疲れちゃいます、結構。血流も悪そう。はい、この後はね、ちょっと時間空けてからのエイペックス配信ちょっと、するかもしれません。シーズン4に入ったのね。まだアップデート終わってないんですけど。今からアップデートします。してきます。ストレッチ忘れずにありがとうございます。します。ありがとう。じゃあね、バイバイみんな。またね、おつかやおつかにゃ。ち中毒ちゃうし。バイバイ。